皆さんこんにちは、ご視聴ありがとうございます。今私は熊本の中心部にありますバスターミナル、そこにいます。この中身ね、こうごっついですよね。道がこのめちゃくちゃでかい道バーンとあって、でここにあのガラス張りがあります。でそこにドアがね、あのちょっとずつついてまして、あのそんな電車のね自動ドアみたいなやつ、あれがバーンと開いたら、そこにバスが横付けされて、そこから乗っていくというようなシステムになってるみたいですね。こんな大きなバスターミナル見たのはちょっと初めてだったので、まあびっくりしました。バス乗車前にちょっと時間もありますし、ちょっと小腹も空いてるということで、なんか食べようかなと思ったんですね。これいきなり団子というのがあるみたいです。有名なやつ、これ160円1つ買いました。まあ、そうこうしててもね、あの椅子があんまりなかったんで、まあ、バスの中で食べようかと思います。そしたらバスが来ました。どこに向かうかといえば、こう熊本空港に行きます。さあ、そしてバスに乗車しまして、さっきね買ったいきなり団子食べたいと思います。まあ団子といえばね、ちょっと喉乾くかなということで、お茶もね一緒に買いました。あのバスターミナルのところの団子屋さんはね、この紙袋に入れてくれます。紙袋ね、なかなかこう僕好きでね、味があって、なんかビニール袋よりねこっちの方が嬉しいです。まあ結構あの団子一つにしては割と大きいなと思いましたけど、まあまあそれはない、いろいろ入るし、ちゃうかと思います。こうしてあの1個だけね入ってます、団子。これね団子なんですけど、これラップで巻いてありましてね、まあちょっとどっちかというとなんか酒まんじゅうみたいな感じかなと思いました。で一口ねかじってしまってちょっと申し訳ないんですけど、ちょっと断面を見せたいと思います。こんな感じで、あの下は栗きんとんね、上は小豆ということでね、この最高の二重構造になってます。本当にこう美味しかったですよ。あのよくね今川焼きとか御座候とかねありますね、まああれは結構小豆だけなんですけど、下のこの栗きんとんも入ってるというのがねめちゃくちゃうまいです。まあそんなにね団子ばっかりの映像も見せられても困るんちゃうかということですんで、この動画ここで終わらせていただきたいと思います。まあ皆さんも熊本行かれたらですね、まあぜひいきなり団子これ食べてみたらいいんちゃうかなと思います。今回もご視聴ありがとうございました。